でもそのままお入りいただいちゃって大丈夫なので。プロやってなかったな。そうです。プロ勝負なくてアマチュア戦がすごい盛り上がるっていう。いきなりなんですが、今日は光栄なことに日本のボディビルレジェンド、そしてもう世界の闇口さんが一緒にトレーニングしてくれていて、本当になんか今日はちょっと楽しみます。で、山口さんのチャンネルでもそのフルのトレーニングの映像の方が上がるので、それを楽しみに、送信飛んで楽しみにしてください。OK、トレーニングを終えて、光栄なことにして山口さんが、時間をくださって、今日はなんと、僕のトレーニングを紹介できるという、なんか頑張ってよかったなと思えるような日だったんですけど、山口さんの僕のトレーニング、ちょっとしたテイストだと思うんですけど、印象的にはどんな感じですか？すごい細かく考えてるなということで、自分の体の強み弱みを考えた上でのトレーニングっていうのは、やっぱり頭いいというか、スマートじゃないですか。最初のウォームアップ、このケーブルコブラ、ワンアームのケーブルコブラでまずは血液を流してからっていうのは、意外と、例えば胸とか、まずフライでトップアップしてからやろうという、プリエクジョーション、事前疲労法なんだけども、これは背中っていうのは結構思いつかないというか、意外とこう盲点になってるので、これはすごいな、スマートと思って、で1種目目のこのラットプルダウンでホールドさせる。これはドリアン・エイズもさっき言ったように、ホールドできない重さは重すぎることなんだけど、それを実践してる。これは結構俺ももちろんしてたんだけど、なかなかやれない。どうしても辛いから。なのでこれホールドできるところはボディビルダーの強さだったのがなるほどなと思って。でもう一つはストレッチの話。でストレッチのところネガティブのポーションがやっぱりトレーニングは大事だよと。でそこはパワーリフターの違いだって言ったところも、なるほど金木のそのトレーニングのベーシックな基本が分かって今日は勉強になりました。とんでもないです。山口さんは最近なんか YouTube も始めて、結構なんかソーシャルメディアでなんかぐんぐん伸びてるの、僕もファンとして動画をいつも僕が見てるフィットネスチャンネルの本当に唯一の感じなんですけど、どうですかそのソーシャルメディアライフは？ソーシャルメディアライフは金木に教わったというか、金木が草分けだから創設者だから勉強させてもらう。ただ俺は金木みたいに全部自分でやるっていうよりはチームのおかげで、そこまでは俺はまだ行ってない。ただその影響力がすごくて、俺日本に帰ってきたらもう YouTube の人になってたんで、それはいい意味でも悪い意味でもこれ本当にソーシャルメディアのおかげで。前回日本に来た時は2019年のその時と比べて全然違う。YouTube のもっと一般の人だったら変だけども、やっぱり YouTube ってもちろんボディビルダーも見るんだけれども、一般の人がこうおすすめとかに出てきて、なんだろうってパッと見てくれるんで、そういう人たちの知名度って変だけど、もっと知ってもらったのが本当に嬉しい。日本のレジェンド山口さんで世界の山口さんになって、それまたなんか日本の山口さんにも、日本のだから金木のおかげで、そのソーシャルメディアのおかげでそういった知名度というか、一般のボディビルに関係ない人たちからそれ知ってもらった。山口さんのなんかパーソナルライフとかも普段なんか見れないような光景も結構出していて、僕はそれ楽しみます。特に食べる動画とかミロスコーチと結構チームワークして結構なんか最強になったというイメージがあるんですけど、僕は結構最初から今までも一人でトレーニングしていて、トレーニングのコーチがいた方がいてなんか違いをやっぱりあります。これはね、性格的にというか、やっぱり一人でトレーニングするのがもちろん一人でトレーニングできるんだけれども、寂しがりなの。だから誰かと一緒にやりたいんですよ。だからコーチじゃなくてもトレーニングパートナーがいつも常にほとんどの時いたので、でトレーニングの内容も俺はやっぱり少しフォーストレップをやってもらった方が俺はいろんな人がいると思うんだけども、俺はメンタル的にもやっぱりそのトレーニングの効果というその方が効果があったので、だから常にそのコーチであるとか、で特にミロスはコーチでやっぱりリモートで栄養食事を見るとか、
トレーニングのプログラムを渡すっていうコーチももちろんいて、それがまあ大半だと思うんだけど、違うでミロさんいつも俺の近くにいたので、まあ、実際にトレーニングを一緒にするというのもプラス、あとはプラスやっぱり目で見てもらえると、だから写真で送るのって難しいじゃないかな、コーチがまあリモートだったら。だからもう今ミロさんの場合はとにかく目の前で全てできると、食事に関してもコンディションを見てすぐアジャストできるから、それはやっぱりあとは性に合うっていうのもあるけど、だから俺はラッキーだと思う、そういったパートナー、トレーニングパートナー、コーチが常に一緒にいて、まあ自分でもそういうふうにそういう環境を作ろうとは思ってて、絶対いた方がいいタイプもいれば、まあ、それいるといないで、まあ、なんか全然違うとかっても、まあ、その人にそれはもうその人に100人いれば100通りの自分で快適だと思う方法でやった方がいいから、長続きしないから、そっちが。なるほど、わかりました。で、最後になんか山岸さんの今後はどんな感じですか？もうボディビルダーとしてはなんかほぼ成し遂げることは全部成し遂げて、でソーシャルメディアも始められて、ジムも建てて、あと、本まで出して、今後はどういうのを想像しています？そうだ、まずはそのジム、パワーズジム、これ7月オープンしたばっかりだから、まだ4ヶ月なので、これをまず成功させるというか、どんどん良くしていく。そしてボディカフェも今年で2013年からやってるので、まあ、8年やってて、まあ、これも充実させていきたいと。で、ボディカフェはまあもちろんジムのタレだから、ジムの人がまあ来るんだけれども、ほとんどはまあコロナの時期から日本のお客さんがほとんど通信販売に関しては、だからこの日本に来る機会を生かして、それでまあサプリメント、アメリカンサプリメントの良さをどんどん日本の人にも知ってもらいたいと。この2つプラス日本でのそのコンテスト、ジャパンプロプラスこの東京プロ、第1回目行けなかったので、来年は2022年は東京プロも来日して、これも力を入れて世界の選手をと日本の選手が戦うという、そういうのを日本のファンに見てもらいたい。なるほど。じゃあまあ今後もすごい、今後の活躍もすごい楽しみ。個人的にすごい応援してますし、皆さんもすごい、山岸さん、僕の視聴者でも山岸さんのファンがすごく多いので、皆さんの動画楽しんでもらえたら本当に嬉しいです。今日は貴重な時間でありがとうございます。ところカスタムしてくれた社長と電話で話して、あ、そうなんですね。結構カリスマ社長ですよ。金木に来てからボディビルのお客さんが増えてたんです。レッドアイのヘルキャットのジェイルブレイクとのペン。ああ、なるほどなるほど。だからそれはちょっとやって